皆さん、冷蔵庫にある食材余らせてませんか？実は今、AI が食材を撮影するだけで献立を考えてくれるんです。鶏肉、玉ねぎ、卵があるよって入力すると、親子丼レシピを提案して、しかも足りない材料を買い物リストに追加。もう今日何食べようって悩む時間はゼロ。近い未来、冷蔵庫と AI が自動で連携して、食材の在庫管理から献立、買い物まで全部任せられるかもしれません。あなたは、この未来の台所、ワクワクしますか？皆さん、良い一日を。